レオ。ん？なんでしょう、魔将軍シティーナ様。謝罪します。あなたを誤解していました。おい、やめろ。俺はやるべきことをやっただけだ。だから余計にです。だから何とかしたいだけだ。礼なんかしなくていい。可愛げがないですね。もう人がせっかく素直に謝っているというのに。だから一人旅だったんだろ。一つ忘れていた。何ですか？俺が今回の仕事を申し出た時のこと。お前を後悔させることは絶対にない。その後に言った言葉を覚えてるか？え？唇でもいいし、頬でもいいぞ。なんならベッドの上でも。